ストリートバトルだ。楽しめるバトルになればいいんだがな。ある程度の速さを身につけることは素人にもできる。けどそれだけじゃレーシングドライバーは務まらないんだ。まっさらな車をセットアップする能力、シビアなタイヤマネジメント、乾燥するため車に負担をかけないドライビング、全ては経験だ。俺はレーサーになって多くのものを身につけた。どうした？その程度なのか？この短い区間、全開走行を見るだけでお前のポテンシャルがわかる。これがプロの駆け引きだ。別に意外でもショックでもない。2年前の俺でもそれくらいの走りはしていた。バックミラーの死角をつくだけでこうも簡単に抜くことができる。まだ抜ける気でいるのか？状況が理解できていないようだな。俺は最後まで手を抜かない。このままちぎらせてもらう。悪く思うなよ。なんだと？しまった！まだまだ本当のバトルはこれからだ。やっと面白くなってきたよ社長。本気でやらせてもらうか。調子に乗るのもそこまでだ。